はいどうも、クレシーズブレイズストリーマー部門所属の葉月レグです。今回はね、マッチ検索のやり方について説明していこうと思います。ドキュレをやる上でね、かなり大切な内容になってきますので、できれば最後までお付き合いください。まずは地域選択です。まずはとか言ってるんですけども、これが一番大事なところになります。前回紹介した中の、ゲームモードの中から好きなものを選択して、この右上のエリアっていうところを選択します。おそらく最初はこのおすすめが選択されてると思うんですけども、このままマッチ検索をしてしまうと中東だったりっていうところで待ちさせられてしまいます。もちろんおすすめなので近いサーバーの方が当たる確率っていうのは高いんですけども、すべてのサーバーから検索してしまうので、変なところに、飛んでしまうこともしばしばあります。おすすめのサーバーなんですけども、まずはこのアジア東部ですね。これはジャパンサーバーと呼ばれていて、日本を拠点としたサーバーになっています。基本はね、ここでマッチしたいところになりますね。で、次に東南アジア本土です。これは ASC と表記され、比較的安定したピングも低いサーバーになってます。基本的にはこの2つのサーバーでマッチをかけると快適にドキリをすることができます。最近はね、ちょっと東南アジア本土も少し不安定になってきているところもあるので、その都度その都度ね、安定しているサーバーを見つけて、アジア東部は基本的には安定していると思うので、そこら辺でやっていくのがいいのかなと思います。で、それでもマッチしない場合は、次のサーバーを追加するのもいいかもしれません。一つ目が東南アジア沿岸部です。ASM と表記されるアジアサーバーなので、ピングは低いんですけども、1年近く不安定なサーバーになってます。試合中に一瞬接続が切れてしまったりとか、回線相性によってはアメリカよりもピングが高くなってしまう人もいるっていう感じになってますね。次にアメリカ西部。これは USW と表記されるアメリカのサーバーになっています。高ランク帯の人は大体ここでマッチをかけています。正直ラグっていうのはきついにはきついんですけども、プレイ人口が多いので、マッチはしやすくなっています。で、3つ目がオセアニアとアメリカ東部です。OCE、オセ、USE などと表記されるサーバーで、どちらもラグっていうのは結構きつい方になってきます。オセアニアは、回線相性によってはアメリカ西部よりも安定してたりするんですけども、プレイヤーのレベルがかなり高くなっているので、レベル高いところでやりたいっていう人がよく行くサーバーになってますね。アメリカ東部っていうのは、SSL レベルの超高ランク帯の人たちとか、追加モードであるランブルやホッケーなどで GC 以上を目指す人がたまに行くサーバーになってます。次にこの左下の単数選択、複数選択についてです。これは文字通りマッチングを一つのみこうやって検索をかけるか、同時に2つ以上検索をかけるかっていうのを選ぶことができるモードになってます。ただ注意点としては、複数検索っていうのは同じカジュアル内のみか、同じランク内のみか、同じ追加モード内でしかできません。それとこの左下に今表示されているクイックプレイっていうのがあるんですけども、これは直前の試合のマッチ検索を同じ検索を自動でやってくれます。ただ、メインメニューから決定機こうやって連打するだけでマッチ検索ができてしまうので、あまり使わない機能になりましたね。昔はこのメインメニューの一番上の部分にクイックプレイっていうのがあったんで結構便利だったんですけど、今は位置が変わっちゃってあんまり使わなくなりました。最後にこのトーナメントの地域選択についてです。アジアでは金、土、日に開催されているトーナメントなんですけども、他の地域では毎日行われています。でもし金、土、日以外にもトーナメントに参加したいという方は、参加地域の変更っていうのが必要になってきます。そしてこの地域設定っていうのはちょっと特殊で、このメニューからはいけません。この設定欄、メインメニューの設定欄のこのゲームプレイ一番下のトーナメントスケジュールエリア、ここで変更ができます。日本人だとオセアニアもしくはアメリカ西部のトーナメントに行く人が多いと思います。基本的にはオセアニアっていうのは時差が1時間程度なので、そちらに行く人が多いかなと思います。ただ気をつけなければならないことが一つあって、トーナメントの地域変更っていうのは24時間に一度しかできません。今日はオセアニア行ったし、明日はアジアにしようっていうのが間に合わない可能性があったりします。よく時間を計算して変更することをお勧めします。では今回はマッチ検索についての説明でした。この動画がね、ためになったよっていう方は、チャンネル登録、高評価の方よろしくお願いいたします。マッチ検索画面にあるアリーナって何ですか？これは
好きなステージとか嫌いなステージとかっていうのを選択できるんですけども、全く反映されたことがないので気にしなくて